現時点でこの州では得票率ではリードしていますが、これが仮にこの後逆転された場合ですね、それは不当な郵便投票によるものだという主張をするものと見られています。トランプ大統領は連邦最高裁で争う構えも見せていまして、裁判となりますと、決着までに数週間を要することになると見られています。はい、さらにですね、そうなると仮に獲得選挙人の数では、どちらかの候補者が当選ラインに到達していたとしても、政治的に決着しない状況が長く続くということになります。